360度見られてるね。ラディッシュに来たギノランサーズ、シュルーブ博士に会わせてほしい。第14話すれ違う思い。それはできない、さっさと帰りなさい。何の騒ぎだ博士、出てきてはいけません。ブラックディノスはどうしたんだ。そう、それがやはり先ほどの黒いヒーローはあなたが作り上げたんですね。ふん、正確には私とミムスが。だがな、シュルーブ博士に聞きたいことがあるんじゃ。お前たちに話すことなんぞない、帰れ。待って、サウル博士があなたのこと心配してたのよ。はっはっはっは。サウルが何を言っている、笑わせるな。どうしてそんなに僕たちのことを嫌うの。俺たちを産んでくれた親だと聞いたぜ。うるさい、ミムス、早くこいつらを消せ。そのなんだ、また失敗したのか。すみません。シュルーブ博士、お聞かせください。なぜ怪人を生み我々を倒そうとしてくるのですか。ディノランサーズ、お前たちは間違いなく私たちの最高傑作だ。そう、私とサウル二人の最高傑作だ。俺たちもずっと知らなかったが、ついこの間サウルからその話は聞いたぜ。ふん、もう完全に自分一人の功績にできたつもりか。今さら私の話をしてもサウルの名誉にはけほども影響はないと安心してやがる。サウル博士が名誉を独り占めしていると。ああ、人生を刺されて作り上げたディノランサーズ、完成した時は手を取り合って喜んださ。しかしどうだ、数日後にはサウル博士が作り上げたディノランサーズと話題持ちきりだ。私の名前は一度たりとも出ないじゃないか。サウル、あいつが手柄を独り占めしたのさ。メディアで話題になった時、あなたは。俺は別の研究に取り掛かっていた。そう、サウルの指示でな。あいつが俺を排除するためとも知らずに、俺は喜んで研究室にこもったよ。のんきなもんだ。やはりそうでしたか。その話、二人にすれ違いが起きていたようです。博士、ちょっと待ってください。もう少し話を聞かせてもらえませんか。シュルーブ博士が消えてしまった理由で考えられることはないのか。本当のところはシュルーブ博士にしかわからんだ。君たちが完成した後、メディアにたくさん取り上げられたんだが、シュルーブ博士は別の開発に取り掛かっていたため、私一人で応対していた。そうしたら私一人で作ったかのように世界に認知されてしまったんだ。それで妬んでいるんじゃないのか。しかし、なぜシュルーブ博士は別の研究に。実は、言いにくいんだが、ディノランサーズ、君たちには欠陥があってな。欠陥？ああ、特定の条件が揃うと、君たちは暴走する。暴走だと？正確には、原始の恐竜に戻る、という表現が正しいがな。そうなってしまったら、町の人々に被害をもたらすだろう。俺たちは恐竜の DNA から生まれているからな。もしそうなったら、開発者への責任追及が始まる。おそらく研究者生命はそこで終わるだろう。シュルーブ博士を巻き込まないために、ということか。別の研究というのは、暴走の制御プログラム開発だったんだ。これが完成すれば、完璧なヒーローの誕生だ。真の完成への道筋を、シュルーブ博士に作ってあげたってことか。そんな主張なもんじゃないけどな。シュルーブ君の方が私よりよっぽど優秀で思いやりがある研究者だった。そう、そんなバカな。サール博士がそんなひどいことするような人じゃないってあなたが一番わかってるんじゃないの。そうだよシュルーブ博士、目を覚ましてよ。シュルーブ博士、騙されてはいけません。
あなたもサウル博士と一緒に私たちと作ってきたんじゃないのですか。そう、それはシュルーブ博士が取り組んだ次の研究は有効なものだったんじゃないですか。あ、確かにそのプログラムによって DNA 制御が完璧なものになった。二人とも目を覚ますんじゃ。サウルが俺のために。嘘だ。あなたたちが研究者になったのは何かを救いたいからじゃないのですか。パパは何のお仕事してるの。パパはこの町を守るヒーローを作っているんだよ。あのサウル博士に抜擢されたのね。頑張ってくるんだぞ。小さい頃から夢だった科学者への道、たくさん勉強してサウル博士の下で働かせてもらえるようになった。頑張れよ。体に気をつけてね。く、俺は何のために。うわあ。ブラックアルティメットサウルス再始動。なんだと、あいつ動き出したのかよ。やるしかない。ミムス、私は博士、指示をください。どういうこと。ちょっと、ブラックアルティメットサウルス接近中、接近中。このままじゃ間に合わないよ。ビムス、飛べるぞ。フリーズブレイク、準備。はい。セーブプログラム、作動。発射。これで全部終わったんだな。そうじゃの。終わった。終わったんだ。全部。あの二人どうするんだろうね。サウル博士と仲直りできればいいんだけどね。俺たちを作ってくれた人たちだからな。本当はいい奴らなはずだよ。ふん。人間ってのは時に愚かな生き物だな。当事者にしかわからない辛さや苦しさがあるんじゃろう。それにしても最後ブラックアルティメットサウルスが止まったのって例の制御プログラムだろうな。サウル博士の指示で開発したやつだ。ふん、皮肉なもんだな。これで悪い怪人は出てこなくなるはずだ。帰って博士に報告しよう。はあ、お腹すいた。何食べようかな。わしもじゃ。みんなで久しぶりにご飯食べようじゃないか。いいねいいね、みんな何がいい。人の欲は底なし、感情は気まぐれ、そして技術は正義にも悪にも微笑む。恐竜ヒーローディノランサーズ、これにて万事解決。平和な世の中が続きますように。